Start. しばらくですね。お母さんとお父さんとおばさんとおじさん、元気ですか？私は毎日あなたたちに思っています。本当にあなたたちに泊まるに大変よろしいでした。いつも思い出しました。今、私は経営と財政習っています。公平、広い、水へ。皆さんいかがですか？高さはどうやってですか？私は高くになった。ここに住んでいます。私に見にいつ来ましたか？また会いましょう。Come to India!